伝え聞くところによれば、絆で結ばれた者同士はその証に玉を分かち合うといいます。強い気を宿す者には逆に大いな力を持っていると。さすがですね、見込み通りです。
佐の屋敷です。黄金は年老いた相手にも容赦がないようです。回り道を使いましょう。大きく揺れ動く気がします。このような異形のものまで紛れ込むとは。